さつきひめと申す者にてそうすぐる日我が父まさかどはかのいわしき天領の身を我らが一族憎きたいらのさだもりまたたばらのとだろと藤原の秀郷のためあえなき最後を遂げされば歴史の無念原さんと日頃より新人に立つ貴船の宮代になのか名古屋の難をかけ無体し今宵が満願なされば貴船の宮代へと身を急ぎ身辺なら高なるご神徳を
そもそもこのところに進み入れたる者は都において文様の学をもって朝廷に仕えたてまつる大家の中将光国またこれなるは山城の三成と申す者にて候。それがこの度平のまさかどが娘さつき姫なる者怪しげなる妖術を身につけその名を滝夜叉姫と改め天立て下を借り集め朝廷に背き天下に災いをかけるによってこれを成敗せよとの勅命なればこれよりしもうさの国は相馬の城を指し急がばやぞとは思うなり。千代葉関々を急ぎなされ候。心得申して候。うい。
がるびでこっちをつかんまつるべく道をは石石イエスのようと思うな滝夜叉姫征伐のためこの相馬の城にと立ち向かった時気を読みて候。あっとおい
はい